皆さんこんにちは、村人の霊夢です。皆さんこんにちは、村長のマリサだぜ。やっほ、村民の用務だよ。今日もこの家族というのは綺麗事だけじゃない世界で生き残るために頑張っていこう。よう、久しぶりぶりブロッコリバカ。俺のカリナ城がグレた。お前のじゃないがな。私のだよ。フランコさん、ご無事だったんです。あ、ちょっと足すりむいちまってさ、大事を取って休んでいた。それだけだよ。そうかい。まあ、せいぜい気をつけるこった。いや、よかった。なんだ、心配してくれたのか。いや、もっと下が決まってるよ。私だけじゃない、マリサだって霊夢だってヨウムだって、みんなフラメンコのおじさん来なくて心配してたんだから。ほう、ふん、ま、まあそこそこね、そこそこ。ふっ、ありがとうな。ここボゴレンは天国に一番近い地獄、そう思っていたが、心配してくれる人間、いや、友達に出会えた。わからないもんだな。フランコ、お前が来なかったせいで、材料パックも木材も、それに水も不足気味だ。あとお砂糖もちょうだい。ふっし、これで自家製の美味しいお酒、密造酒も作れるぜ。あ、だが、高いぞ。もう街中に残っている物資も、そこが見えてきているからな。待てて、友達かかる。カリナ城、よく覚えておきなさい。世の中はね、そんなに甘くはないんだぜ。せちがらいね。ん、これは、これ、と言いますと、村長がスカベンジで持ち帰ってきた、スコープ付きの狙撃銃のことかな。たまたま夜の散歩をしていたら、狙撃兵、見かけたもんでな。そうか、なるほど。そういうことか。まあ、少しくらいは、割引してやってもいいか。いや、それはそれ、これはこれだ。対価はきっちり払う。それが大人のやりとりってもんよ。霊夢さん、あれを。はいはい。おお、これは。うむ、以前にフランコ、お前が要望していた自家製の紙巻きタバコである。ふっし、20本あるぜ。味わって数パッパしてちょうだいよ。それじゃあ、これを巻いたのって。ヨウム、私、ご飯の準備、してくるね。うんうん、今からお腹が鳴るぜ。カリナ城が、料理。あ、カリナ、あいつは実に筋がいい。これまでのポゴレンでの生活で、無理のない範囲でもって、様々な作業、手伝ってもらっていたが、今は料理にハマってるみたいだね。ふ、わしの影響ですな。憧れ、それは夢への架け橋。じゃあ、やっぱりこのタバコは。ペペロペロペロペイネロペイムグ。黙って。とっくにご存知なんだろう。今ならこの、カリナちゃんが育てた野菜もつけるぜ。くぅ、あんたたちって、本当にいい人たちなんだな。うん、よく言われる。いいぜ、このタバコで取引しよう。商材として、十分な価値がある。はぁ、十分な価値がある。はぁ、フランコさん、そのタバコの価値、本当にわかってます？一本です、一本。タバコ一本と、フランコさんの身ぐるみ、ふんどしまで含めて全部、それでもそちらのタバコとは釣り合いが取れませぬ。でも、今日のわしは寛容、特別に負けてあげましょう。特別ですぞ。あ、そういえばフランコくん、私、フランコくんに伝えなきゃいけないことがあったんだぜ。悪いな。ヨウムの嬢ちゃん、君の気持ちは嬉しいが、俺には女房も子供もいるんだ。は？それに、正直、君は俺の守備範囲外、控えめに言ってビーンボール。マジありえない選択。ぶっ殺すよ。この前に、ポゴレンコウ、港にスカベンジに行ったんだけど、その時にさ、カレルって名前の男の人から、フランコ君に、伝言を頼まれたんだぜ。そうか、それで、奴はなんて？探し物が見つかった。これで貸し借りはなしだ。だってさ。フランコさん。固まったぜ。ははー。笑い出したぜ。あ、フランコさん。やはり、杉本さんよろしく。脳を狙撃されて、フランコ、お前が探していたものってのは、グロズダンだな。へ、グロズダンって、確か。あ、そうだ、そうだよ、カリナの兄貴さ。あんたらがラジカンでカリナ城と出会う前に、郊外にいるっていうおじ夫婦のところに助けを求めに立って、そのまま消息不明になっていた、カリナの兄貴さ。言っていたのか。あ、あの野郎、おじ夫婦の家を見つけた翌日に、そのおじ夫婦をかばって爆撃に飲まれたんだと。爆撃って？心配ない。一時は危なかったらしいがな、今はポゴレンの端に設置された、国連の難民キャンプ、そこにある野戦病院に入院している。確かなの？あ、角度は高いと思う。だが、まだカリナ城には伝えないでくれ。なぜどす？角度の高い情報とは言っても、100% じゃない、兄が生きている。もしもカリナにそう伝えてから、実は別人でしたなんてことになれば、目も当てられまい。じゃあ私が確かめてくるよ。なんなら、グロズダン君、担いでここまで連れてきてやるぜ。わしら、人を担ぐのは慣れっこですからな。いや、我らはグロズダンの顔を知らんだろう。俺が行く、俺が一度、グロズダンがいるという難民キャンプに向かってみる。自分の目で確かめてくるから、カリナ城に伝えるのは、それまで待ってほしい。フランコさん、なんで？
そこまで。おっと、もう次の場所に行く時間だ。それじゃあ。ちょっと待てフランコ。ん？どうしたブラザー。難民キャンプにはグロズダンだけじゃなくカリナとグロズダンのおじ夫婦もいるんだろ。ああ、そのはずだ。ダチンは出すから、そのおじ夫婦どういう人間なのか、人の親であるお前の目でもって見極めてきてほしい。そ、尊重、どういう意味。ああ、わかった。それじゃあな、数日後にまた来る。タバコと、ついでに狙撃兵の件ありがとうな。さて、到着だ。ここは小さいアパート、もともとは老夫婦、それにその息子が所有していた築年数古めのアパートメントだったらしい。風呂なし共同トイレのワンルームで家賃2万円ってところかな。ふむ、部品に薬莢、それにガンパウ。噂じゃあここにはまだ所有者である老夫婦と息子がどうにか攻撃か略奪者たち撃退しつつ暮らしているって話だが、それとは別にショットガンで武装した危険な輩が出没するって話も聞くぜ。小さいアパートじゃ狙撃銃逆に取り回しがしにくかろうと思い用務のやつに預けてきたが、思った通りこのロケーションかなり狭いな。身を隠せる場所は多そうだ。もしも老夫婦とその息子じゃなく軍人や族がいてくれるのなら、銃撃たせずに人殺すれば弾薬を補充できるやも。両親の面倒を見ないと。息子の自分じゃなければ誰が面倒を見るんだ。あれは息子か。なるほど。どうやら先に聞いた噂の通り、ここにはまだ所有者である老夫婦と息子が暮らしていたか。しかしあの息子随分とまたしょぼくれて嫌がるな。家族が無事なのだ。もっとはつらつとしていればいいものを。はあ、両親のことは愛している、尊敬もしている。でも時々思ってしまうんだ。ダメ、一個じゃ足りないわ。我慢は良くないよ。足りなくなれば息子にまた取りに行かせればいいさ。それもそうね。俺はあの二人にとって単なる召使いなんじゃないかって、そう考えるたびに自己嫌悪で胸がいっぱいになる。家族って何なんだろう。業務、以前に立ち寄った小さな家で何も持たずに帰ってきたことがあったが、少しの間座らないと辛いよ。なるほど、確かにやりにくいな。こりゃあまあそれでも切羽詰まっている状況であれば、ここにある物資盗むのもやぶさかじゃねえか。ふ、お腹いっぱいになったら眠くなったわ。ああ、ゆっくり休むといいよ。僕は風に当たってくるから。無防備すぎる。あまりにも上の階に登っていったのが老夫婦の夫で、左奥の部屋にいるであろう人物がその妻か。物資なかなか潤沢だ。窃盗判定じゃねえか。どう考えてもこりゃあの老夫婦たちの持ち物だろう。はあ、いい風だ。息子アレクセイには狙撃されるから窓際に渡すなって言われたが、正しい判断だ。心配しすぎだよ。まったく、軍人さんは市民を守るのが仕事なんだ。僕らのような老人を撃つなんて、そんなひどいことするはずがないじゃないか。よくもまあここまで生き残れたな。息子の気苦労が知れるってもんだ。あなた寒い寒いわ。ああごめん、今死ねるよ。父さん母さん、夜にあんまり大声出さないでっていつも言ってるじゃないか。特に今は物騒な時期なんだ。少し考えてほしい。なんだって。大丈夫だよ。なぜ生きれる。だって今までこのアパートに強盗が来たことなんてないんだから。そりゃあ今まで人知れずお前の息子が追い払ってきたからでは。強盗なんてニュースの中の話さ。もしいたとしても僕らが巻き込まれるわけがないよ。ほう、誰だそこにいるのは。お、けどられたか。父さん、母さん、身を隠しててくれ。は？なんだって。ばあさん、耳が悪いんかい。さて、どうするか。どうやら、武装しているのはあの息子だけらしいが。このドアの隙間に隠れよう。やれやれだ、じいさん。それは隠れたとは言わんぞ。ち、見失ったか。息子よ、本当に賊がいたのかい。お前の勘違いじゃないのかい。いいから、父さんと母さんは、そのまま隠れてて。まったく。これじゃあまるで廃品回収業者だぜ。じゃあ、お願い、やめて。おう、俊敏じゃねえか、ババア。動けるのならたまには運動した方がいいぜ。それにしても、汚ねえ部屋だな。おい、初心者は掃除の優先度低くしがちだが、それは大きなミステイク。アレクセイ、何をやってるの。早く帰ってもらってくれ。ちる。部屋が汚い頃には遠からず滅びを迎える。こんな状態にしておくから、あの家族たちもどこか暗いのだ。お部屋がもたらす新境地の悪化は決して侮れぬことを知るがいい。どこだ、出てこい。いわゆる一つのノブレスオブリージュ。この私が、本物の掃除。その範を示そう。ゴミに埋もれていた物資であれば、持って行っても文句はあるまい。ふぅ、いい汗かいたぜ。聞こえた、物音。待ってろ、特命。すぐに追い出して、なんか綺麗になってる。ふふん。出てこい。何が目的なんだ。
やめとくか、ふぅ？あ、うん。なんか、耳に息吹きかけられたような。気のせい。あれくせい。あっちに、何か、人影が見えたような気がしないでも。あ、わかったよ、父さん、見てくるから。母さんを頼むね。やれやれ。いいようにこき使われてんな。なんだ、この声。それに、この音は。なんだって？よ、そこの若くねえの。誰がバトババアよ。お前、耳が悪いんじゃ。ちょっと待ってろ、ジーバー。この瓦礫の山。掃除したら、適当にガラクタ漁って帰るからよ。ハウスキーパーの人ですか？スイーパーと呼んでくれてもいいぜ。あれくせー、こっちよ。お前、こっちにいたのか？うむ。どうだい、高校息子、随分綺麗になっただろう？この頃アパートも。どういうつもりか知らないが、痛い目に遭いたくなきゃ、その場で止まるんだ。やっちゃって、私の可愛い息子ちゃん。その人はハウスキーパーさんだ。止まれ。ふっ。嫌だね。は？私を捕まえたけりゃ、ファミリー全員で追いかけてみな。この野郎。あれくせー、赤くならないで、負けるわ。その人はハウスキーパーさんだ。ふふん。は？こんなに運動したの、いつぶりかしら。あ、たまには運動しないとね。ふ、二人とも、こんなに動けたのか。じゃあな、高校息子、これからはせいぜい、こき使ってやるこった。むむ、この弛緩した空気。ふむ、どうやら、犯罪大激増シーズン、昨夜までで、一旦区切りとなったようだな。村長、お帰り？うむうむ。村長、弛緩である。あれ、村長、なんか汗、かいてるね。ああ、ちょっくらジョギングをな。待ってて、お水持ってくるよ。ああ、借りな。すまんな、いつも。昨夜も襲撃がござりましたが、なんというか、あまり手応えがありませんでしたぞ。うんうん、外の空気も、心なしか気温と同じくあったかくなってきてるよね。ああ、襲撃期間。予想よりも早く静まってくれたようだ。国連の平和維持軍、その派遣予定日がずれ込まない限りは、当面の危機、去ったと見ていいだろうぜ。それでは、不死、あとは残りの日数。心残りがないように。うむ、精一杯、生き残るのみだ。なんだか、ちょっぴり。ん？うん、なんでもないよ。そうか、それでは、犯罪大激増シーズンも収まった第36日目、終戦の香りが漂い始めたポゴレン、その街並みを改めて眺めつつ、今回はここまで。ご視聴ありがとうございました。